戒めのためにな。この地上は苦しみのたうつ怨嗟の声にあふれておる。十人百人のうめきが一人の豊かな生活を支えておる。それがこの世の仕組み。わしはその現実を認識し、常に自らに言い聞かせておる。どんなことがあろうと絶対に人は助けんとな。無論金はある。湯水のようにあるが、わしは助けん。なぜだかわかるか。なぜって。実にここ、ここが肝心。なんてこと。カイジ君、ここだ。まさにここ。やめろ。見ての通りだ。折れた足をいじられると彼は痛いが、わしは痛まない。カイジ君も痛くはなかろう。この一時だ。この一時だけが真実。いいのだよ。他人がどう苦しもうと全く問題ない。唯一問題なのは自分の幸福だけ。それにこの男はもっとしてほしかったに違いないのだ。はい。はっ。俺の金。わしがサービスしてやった者にはボーナスを出すと事前に伝えてやる。人はな、目の前のわずかな金のために相当なことには耐えられるのだ。その特性を金持ちは利用し、生涯貸し付かれ安楽に暮らす。王は一人で王になるわけではない。金などいらぬと貧しき者どもが結束して反抗すれば、王もまた消えるのだ。しかし貧乏人が王になろうと金を求め、逆に今いる王の存在をより盤石にする。そういう不毛なパラドックスから出られない。金を欲している以上、王は倒せん。縛られ続ける。王も暴動が起きぬよう、皆そこそこ豊かな気分でいられるよう注意しておる。実際はどんなにこき使っていようともな。